どうもこんにちは、裏切りマンキーコングです。はい、というわけで本日もスプラトゥーン2の動画を撮っていきたいと思います。富士修行会、はい、会会会ですか。富士修行会会会懐かしいな、なんかこの何も考えない何ですか会って。いや、今日は最初にプレイしてもらって、はい、いつも通りね、まあ、いつも横でなんかわーわー言ってんだけども、はいはい、言ってますね。それを見直しましょう。あー、なるほど。その今ここでね、録画しながらやるわけですから、そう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 、それを追加で後で見直して、うん、ここ良くない、ここいいよみたいな。あー、そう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 、なるほどね。それやったらね、もっと良くなっちゃう。まあでもよく言うよね、ゲームとかは、うん、自分のプレイ見直せって。まあ自分のプレイも見直す、うん、上手い人のプレイを見る、はいはいはい、まあ、この辺はもう当たり前というか、まあ上手くなる簡単な方法よね。なるほどね、うん、あ、それをまあ実感できるように今日はここで動画でしていくと、うん、ちょっと今日やっちゃう。なるほど、まずはでも普通にプレイと、まずはやってほしいね。わかりました、行きましょうか。はいはい、ショッツルね。はい、ショッツル、ショッツル行きましょうか、うん。ショッツルは一応あれにはないんだっけ、大会には。大会のマップにはないかな、甲子園の、うん、まあでも関係ないですよ、ここは。さあ、こっち行ってみて、まだね、はい、おお、並んだね。マジかー。まあ今のはね、当てなきゃならない。まあ当てりゃいいだけよ、逆に言うと。まあまあまあ、まあ、うん、先方としては悪いから、うん、全然、1キル入れてね、あそこ止めれればな、うん、ただやっぱ味方先死んでたから。そうだね、それを見たかったね。あー、なるべくあれを早くだね。なるほどね、ちょっと潜伏がなかったね、うん、うん、もういないと思ったら。オッケー、で、左か。まあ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 、うん、まあまあちょっと当てれるようにしていこう。一発目はね、味方乗らなそうなのを思っちゃいます。本当はね、もうちょっと俺もバンバン前で動く練習したいんだけど、ここはちょっとやっぱまだちょっと勝負に勝たずに練習すりゃいいやなって、そんな甘いこと言ってらんないから。ここね、今打ってよかったね。いや、もうあのスクリュースロッシャーが正面降りた時に使ってよかった。もうスピード入ってよかった。なるほどね、うん、結果、何もしなかったからね。そうだね、結局何もなんなかった。うん、いっぱい落ちもしちゃって、もったいない。はいはいはい、そう、もう雑でいいのよ、スピアなんて。こいつすぐさまの、OK、取ってこの人持ってきゃ OK ぐらいな。そうそうそう、それでいい。そしたらもう人数よりつくか、うん、それで人数よりつかないで味方死んでたらもう味方のせいでいいから。うわ、くそ、まあまあ、いいなんだ。いけるいける、頑張れ、頑張れ、ナイス、うん、ありがたい。こっち側塗りたいな。いや、矢倉奪われてないですね。あ、でも2落ちないし。奪われてる。オッケー、あー、やばい、そこいるな。やった、一人ちょっと少ないから、ちょっと前で、うん、オッ、2落ちなんだな。うわー、2落ちなんだな、に釣られた。ナイスナイスナイス。いやー、2回抱え落ちだからね。もったいない、数字に出るともったいないね。あ、抱え落ちした方がいい場面もあるんだけど、はいはいはい、無理にね、あの打って、ああ後で使えないっていうよりはね、一回抱えて後で回復するっていう。ちなみにギアはもう完全にあの甲子園のことしか考えてないギアなんで。ああ、ナイス、ナイス、3落ち、4落ちしてくれる。うまいな。いやー、ここ抜けれないか。
あー抜けないか。このね、一歩前に。なんで今この試合、苦戦してると思う。何に苦戦してる？キル負けしてるね、明らかにキル負けしてるよね。ここ崩せてないよね、うん、そうだね。そこ崩しに行かないと。乗るのは割と乗ってるから。オッケーオッケーオッケー。もうそしたら俺が倒せば進むぐらいな感じね、うん、そう右に逃げた。ほら乗ってんのよ。で、ヤグラの前にいないのよ、誰も。なるほど。そこでスピアが欲しいよね、やっぱヤグラ。なるほどね、今ちょっと焦った。スピアあれば、なんならちょっと焦ったかもしれない、うん、今焦ったな。いやー使えばよかった、終わればよかった、すぐ。いやーなるほどね、やばいね。13飛ぶしかない。まあこれじゃあ使えるもんな。ナイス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 あとダイナモ。結構ダイナモ見えてる。クイさんはもっと周り見た方がいい。ここ後ろ、いろんなとこから来るから、この状況。ああごめん。ああスピア溜まってる、溜まればね、今。うーん、耐えられたね。いけたけど。いやー、くそ。なるほどね。ちょっと、その判断が遅かったな。その、自分が倒さなきゃいけないっていう。多分、溜めようとしたら、多分、溜まってたと思うよ。うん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 。うん、スピア溜めね。うん、いやー、もう明らかに。ちょっと見直そう、これを。これ見直す。これ見直し。オッケー。これ見直したらもうすぐだ。よし、さあ行きましょう。はい。早速、さっき撮ったばっかりの動画を二人で見てみると。はい。さあ、まずは、ショッツルの、でも初動は、うん、まあ、あーもう。え？いや、違う違う違う。ちょっとギアダサい。いや、それはいいじゃん。かっこいいじゃん、しかも。コロコロコミックでもらえるやつよ。うん、まず初動ね、うん。いいね、他のギアは。俺右行ったのよ、うん、前に言われたから。まあ右は別にいいと思う。まっすぐいつも行ってて、うん、あとカーリングも打たない、うん、まあまあ、うん、もう俺の中で1個、はい、塗りが効率が悪い、もうすでに。あら、まあ、あもう1個ね、もうちょっと綺麗にパッとスッと塗って、うんうんうん、前出れたかなとは思う。なるほど、うん、まあでもまあそれはまあ やっていけば勝手に慣れる、はいはい、まあ、リールのね、うん、あれに慣れていく。でここね、一旦ここ見て、うん、なんかいねえかな、あそこにいるな、やるかで、打ち始め早かったね。あとちょっと、ちょっとまあまあ、ここはね、技術上がれば勝手に上手くなるから、はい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 。まあいいんだけど。なるほどね。さあ、この1デス目からのやつ、うん。マップ見てないね、まず。ああ、なるほど、うん。マップ見てないから、はいはいはい、この目に見えてる状況しか分かってないよね。この辺の、まあこの辺が敵インク。うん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 、今これマウスが出てるか。出てるね。はい、手前のね、このインクと、はい、まあこの辺塗られてるなっていう。そうだね、ちょっと、うん、進む先が塗られてるは分かってる、ね、で、マップ見れば敵が映ってるかもしれない。ああ、踏んじゃってね、うん、はいはいはい、そういうのも見たいよね、やっぱリスに戻ったら一回見るっていう癖はつけた方がいいね。そう、どんな状況でも見なきゃダメ、ね、すぐ忘れちゃうから、それに直さないとね。でも味方の足元塗ってあげようで、うん、やられそうだから助けに行く前にやったと、うん、味方が怖いです、ね、ナイスですね、はい、でそこに落ち葉が見えている、まあ、これ打ち合うのもいい、これやられてもいい、なんなら。あ、そうなんだ、やられても味方絶対取ってるから。なるほどね、うん、はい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 、打ち合いに行ったのがいい。これは悪くない、今のところ、うん、ここは乗ってないなっつって乗ったのよ俺はね、うん、まあ別にそれはいいと思う、はいはいはい、ここのね、スピア入ってないのかな多分。うん、ここだね、ここだね、もうここで、あ、もうここでもう入って突っ込んでいいんで、もう相手に一撃目というか、うん、俺の場所がバレて一発こう投げつけられてる時点で、そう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 、当たってようが当たってまいがスピアもう入っていい、はいはい、ここ もうすでにちょっと不利なんね俺は、うん、なるほど、まあ不利っていうか、まあやられる可能性はあるよね、はい、無茶してもしょうがないタイミングだけね、うん、だったらここでもうスピア履いて、そっか、スピア履けば前行けたもんね、うん、なるほど。ああほんとだ、そうすればあのダイナモも後ろにやるか、もしくは何なら倒せたかもしれないとか見えてくるね。で、まあマップ見てないよね今もね。そうだね、うん、マップ見る癖だねやっぱ、改めて見ると分かるな。でここはちょっと入れないなっつって、ここでうろうろして、でもスフィアで入って、まあまあスフィアで入ったらよかった、こいつだけやっちゃおう、ちょっと怖かったけど、
あ、本当？うん、一撃もらって、あれ多分もう一発他の人の食らってれば死んじゃってたから。なるほどね。分かったけど、まあまあまあスピア開けたからまあいいでしょう。でも味方をね、ちょっとこう、無視して前行っちゃって一回やられちゃってる。まあでもここは大丈夫、まあ悪くない、ここは悪くない。まあ3落ち取ってくれた、3落ち見れてるでしょ。はい、でしかもここでもう一人倒してくれて、あ、ここ違うか、あとかで味方が乗ってるよね今。うん、こっち行くべきなのか、まずは。でこれ見てから、あ、これ今ね、これいいこと、よかった、あ、よかった、あのスピアを無理やり、うん、正面から当てんじゃなくて、うん、一回避けてスピア入ってるでしょ、うんうんうん、そうね、これね、正面でスピア入ってると割られるから、もうダイナモに。ダイナモってもう一撃で1枚割れる、もう割れる割れる、で2枚すぐ割れちゃう、うん、もうすぐ、もうそんなんもうどうでもいい、もうダイナモにはもうスピアを行くな行くな、マジでこうね、こう行ってこう、はい、振られたらまずいから振るタイミングでもう爆発させた方がいい。なるほどね。これもう上で爆発させてよかったかもしれないね。あー、そっか、できればこの角だ、できるだけ爆風が当たるところで、そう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 、でできるといいかもね。なるほどね。で上の、まあまあここ押してんのはいいでしょ。うん、あの乗るのもいいと思う、このタイミングで。ここはね、ちょっと乗る、やっぱ、うん、乗り優先で動いちゃってはいるけど。で味方これ飛んでんの見えてるから多分降りたと思うんだけど。はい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 、ここは早かったかな、降りんの。いや大丈夫だと思う。あ、本当に。うん、でスピア止まりました。まあまあ、ね、これはね、敵の位置が見えてないよね。うん、キャタピラン、あのコンベアのとこにいるって分かれば、うん、まあここは乗らずにスルーだったね。てかなんならスフィアでやりに行くとかができたね。うん、でそう、スフィア溜まるとかマップ見るがまだなんだね、全然。うん、これもうマップ見てない。あ、本当だ。マップ見る前に動いちゃって。もう見てるふりでもいいのよ最初は。あ、とりあえず開く。とりあえず開いた方がいいと思うよ。開くっていう癖やると、うん、勝手に見るようになるね、うん、自分が。あとこれ爆炎積んでる今。積んでない。爆炎積んでないと50-50で一撃だからね、2つの。ああ、なるほど。どんなに遠くても、うん、バブルが遠くても50-50で死んじゃうから、はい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 、それを覚えといてね、ちゃんと。オッケーオッケー。おお、なるほど。じゃあここで、いや、やってくれるんだ、やってくれて全押し取ってくれて、だから塗ろうっつって横塗って、でこれももう前出たいね。スピア溜まってる、溜まってるならここ止まんなくていいのか。いや、まあでも上にダイナもいるから。ここ、ああ、そう、それは見えたんだけど、それでやめといて。こっちやりたいね、こっちやりたい、まあ、やれた。うん、やりはした。味方の乗ってくれんのねっつって前行こうとして、ああ、で味方やってくれた。もう前の、まあ、ここはこれ乗る意味ない、ここがないよね。うん、ここはもうもう前行かないとダメ。はいはい、はい、なんで乗ったこれ。なんかもう乗る役だと思っちゃった、確かこの時は。うん、もう俺が乗らなきゃってなってて。全然全然、この試合結構味方乗ってるからね、乗ってくれてたね、うん、後で見ると。ここね、この場面どうすればいいんだろうってなっちゃうんだよな。ここはもう近づきすぎかなとは思う。あー、そっか、リールもうちょっと射程あるから、落ち葉が届かない位置で戦えるのか。うん、このこんぐらい、こんぐらいの位置でもうここ垂れ流して、で曲者とかもちょっと入れれれば、はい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 、ここ上から壁の上から入れれれば、うんうん、もう引くから相手。なるほどね。それで突っ込んできてももう倒せるから、ダメージ入ってるから。そっかそっかそっか。うん、ここまで行っちゃってるから、このトーピードと挟まれちゃうっていう形だった。そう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 、もうちょっと射程生かして、はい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 、戦いたいよね。そうね、ちょっと近距離癖がちょっと直さないとな、突っ込まなきゃいけないって思っちゃう。リールはめちゃくちゃ長いんだもんな。あー、これはもう、これも結局落ち葉はやれるって思えばいいのかな、あそこは。いや、まあ敵の位置分かってないから今の。はいはいはい、見えてないから、うん、こうなっちゃってると。なるほどね。右降りたの見た。だけど、とりあえずここで前行かなきゃって話して、うん、で無理くり行こうとしたけど、スピア溜まってないから、ここは何もできなかったと。無理に行っちゃうとね。うん、これ一番最悪だ。俺、このゲームで一番最悪なの、うん、デスして、うん、リスポーンして、すぐデスする。うん、はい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 、うん。なるほどね。だから、2倍スペシャル減らしてるだけ。そう、チームからすると、うん、いやお前一番後ろから来てんだから一番状況見えてんのになんで一番最初に死ぬんだよっていう。ああ、まあ確かにね、理にかなってないデスになっちゃってるね、うん、こっちは見えてるはずなんだからやられちゃダメでしょっていう。そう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 、前にいる人から死んでいかないと、後ろから来た人が死んじゃうとね、もう一気に崩れるから。なるほどな。いや、ダイナモをちゃんとやれないとな。ダイナモなんてやれるだろうしな、多分リールガンってちゃんと見れば。まあでもスフィア割られるからね、ちょっと難しいよスフィアはね。うん、あー、これもまあこれ着はまあしゃあない、これ相手がうまかったっていう、うん、でもまあ、まあここはそうか焦ってたもんな。
とりあえず前行かなきゃってしたから。まあでも3落ちは見えてたよね、ここね。そうだね、ここは飛ぶしかないのと、うん、であとみんなあここでみんな行ったからって戻って乗って、うん、でここでスピア貯めたかったんだけど、後ろ塗っちゃえばよかったかな、ここで。そう、後ろ塗でもう前に味方がいるからさ、前塗りあんま取れないのよ。はいはいはい、はい、後ろパッて振り向いて、今あの後ろに塗り取れるとこあったの見えて、あったあった。確かここで一回振り向く、あの後でここのこの後に乗って一回降りて、もう一回乗って ここめちゃくちゃ、そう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 、後ろね。しかもこっから延長ってなったらこの塗りちょっと怖いからね、まあ、後ろに引けない、回ってくる人もいるかもしんないで。じゃあこの向きのまま一回塗っちゃえばよかったのか、うん、一旦もうここでパッてここ塗っちゃえば多分スピアの下この辺まで溜まってるね。そうだね、うん、そうかそうか。ああもうここでぐるっと回っちゃって、もう見ちゃってるね。トーピードとか もう無視してよかった、ここは。いや撃ち落とせるなら撃ち落としてあげたい。はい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 、なるほどね。でここスピアあれば、まあ、耐えれて。本当にね、あと本当に、うん、そうでしょ、カウント3でしょ。多分スピアあれば多分これいってたと思うんだけどね。 あと2発ぐらい、乗った時にねパッパッて撃っとけば溜まってたね、うん、なるほどっていう試合ね。はいはいはい、うん、まあ今簡単にできるのはとりあえずマップ開く、はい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 、とやっぱスピア無駄打ちしない、あ、無駄打ちしない、カカオ落ちしない、うん、うんうん、まあそれは簡単に多分できるから。なるほどね、そっからちょっとやろう、そこの2つを直してると、うん、はい、というわけで、はい、私の、うん、まあプレイを振り返りつつ、うん、いろいろ見ましたけど、どう、もうね、西澤くんからのアドバイスももちろんだし、うん、自分でもあーってなる。あー、いやー俺こんな決体なプレイしてたのかってまあまあちょっと言い方悪いけどまあだからやっぱね、うん、あの上から見るとね、やっぱ、うん、うわちょっとダメだって。あー、それ俺でもあるからね。あ、今のね、全然ある、うんうんうん、全然ある。やってて、うわ、なんでこのプレイしてんだみたいな、はいはい、うわ、なんでこの時これしなかったんだみたいな。あー、なるほど。やっぱ振り返るとあるから、でかつ振り返れば、あの理由も覚えてるし、うん、うわ、俺ここで確かスフィア溜まってないのに突っ込んでる、でも多分行かなきゃってなってた、うん、でもなんで行かなきゃなんだろうとかって考えられる。そうだね、これでかいわ。ただね、これ機材ないとできないんだよ。そうね、機材、うん、だって今俺だって機材、場所、うん、西沢がないといけないこれ、うん、もうあれなんか30秒動画みたいなの撮れるじゃんこれ、長押しで。あー、あるね、試合中にずっと押し続けて邪魔よここらピッピコンってやってて、うん、そうだね、まあ録画の機材がある人、なんなら直撮りでもいいし、うん、あ、そうだね、うん、スマホで直撮りして、そう、 iPhone 直撮りして100均とかであれ買ってね。あー、いいね、あの立てるやつあれば、うん、であの格ゲーとかやってる人いるじゃない、ゲーセンで、うん、昔はそうだったのよ、うんうんうん、あの64スマブラも、はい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 、録画できないから。そうだよね、スマホじゃないや、もうなんだろう、デジカメみたいな、ビデオカメラみたいなの撮って、うん、あのコンボの動画を上げるみたいな。あー、直撮り多かったもんね、うん、なんか昔の動画サイトは、まあ、そんな感じでね、うん、アナログでもできますので、うん、ぜひ皆さんこう伸び悩んでる方は自分のプレイ、振り返りプレイやってみてください。はい、というわけでここまで見ていただいてありがとうございました。コメントや評価ボタンのクリックもお待ちしてますので、ぜひともお願いします。お願いします。というわけでまたお会いしましょう。さよなら。さよなら。チャンネル登録お願いします。